なんかちっこいの釣れた。でかギル。アホみたいにでかいギル釣れた。でっか。いい液晶。うわ、ばっくり一人。いい。なんか来たけど、ギルか。そんなでかない。あ、ギルではない。バスやな。え？いや、そこまで言うてもでかくはない。あ、そこそこでかいやん。ルーシー。さっきギル釣れたで。うん。サンキュー大西健太。うん。大西健太に感謝や。あれ、あ、なくなった。え。新品のラインやから絶対切る。何？ドア。あ、間抜け。上上がってきよったもんな。何？あ、あれか、沈み虫か。うん。あれや、生きりすぎたね、今のは。バストついたのでかいの。え、でかいの？あ、またバレた。40後半で釣れた。うっそ。今日は散々やな。なんでそんな3回もバラすねん。
ちょいぐらい。いい。またバラすんちゃん。あーバレた。巻きすぎやろ。届かんかった。巻きすぎや。お前余裕で50あったな。見てへん。余裕であった。今日はボンミスが多いぞ。なんか釣れた。わからん。なんやこれ。いや、ギルにして暴れへんな。バスか。いや、ギルや。でかいギルか。でかギルや。ウィードに引っかかったから暴れへんかったんや。でっか。きしょ。勝負か。ちょっと取っとこう。え？一応取っとくね。あいた。21。あ、22。いくいかへんぐらい。